はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。 G ジェネレーションジェネシス、ガンダムダブルゼータステージ3リーナの地やっていきたいと思います。地球に降下しようとするハマーンの艦隊にアーガマは攻撃を仕掛けた。ブライト艦長はアーガマだけでハマーンのサダランを仕留めるつもりだったけど、大気圏突入を予定しながらの戦闘は本当に辛い。そんな中、グレミーに洗脳されたプルが俺の前に立ちはだかる。プルを正気に戻さなきゃ。でもプルのキュベレーは地球の引力に引き込まれていった。止まらないよ、誰か止めて。キュベレー、プルなのか。プル、地球の引力に捕まったのか。あ、怖いよ、助けて。ジュド、プル、俺が分かるのか。助けて、止めてよ、お兄ちゃん。よし、待ってろよ、今助けるからな。引力に引かれながら落ちるって本当に怖い。プルは泣いちゃうし、地球は真っ赤に燃え上がる。でもゼータのウェーブライダーで大気圏突入に成功。プルも助けたし、俺ってすごい。しかし、地球へ降下したネオジオンの艦隊はもうダカールに乗り込んでいた。力ずくで地球連邦にサイド3をよこせって言うんだから、ズーズーしいったらありゃしない。だから俺たちガンダムチームはアーガマより先にダカールへ出撃した。初めての地球はきついこともいっぱいあるけど、泣き言ばっかりは言ってられない。リーナ、絶対に助けてやるからな、待ってろ。リーナの地。あれ、ジャグロを放棄してダカールに本部的なのを置いたの？ダカールにアクシズの工作員多数潜入の模様。ダカールは事実上ネオジオンが制圧。アクシズとかつてのジオン軍が合流。連邦議会都市ダカール。あ、別にあれか、軍事的基地じゃないのか。議会が行われるだけで。いや、もうこの距離とか見つかるだろ普通に。お前は足手まといだからな。いや、だから生活費を仕送りするために頑張るんだよ。
とりあえず夜になるのを待つのか。こいつら夜まで一歩も動いてねえな。すげえな、警備するのって大変だろうな。ネオジオン総帥ミネバザビ秘伝家である。おお、あれがミネバザビ様。ビデオと同じ方だ。秘伝家は地中圏より遠く離れたアクシズの地より、アースノイドとスペースノイドの融和、そして繁栄を日夜祈っておられた。今日この良き日にダカールの地にネオジオンの足跡を記すことを秘伝家はこの上なくお喜びである。各も盛大にお集まりいただき、秘伝家の後見人たるこのハマーン、秘伝家に代わり地中連邦政府の関係各位に心よりお礼を申し上げる。なんだ？地球連邦ってザビ家を倒そうとした大人の人たちだったんじゃないの？何なのこれ、みんな嘘をついてる。心から笑ってる人なんてここには一人もいない。リーナ、よく見ておけ。ここにいるのは地球連邦の大人たちだ。彼らは強い者に身を寄せるしか生きる術を持たない連中だ。すぐになれる。笑顔だけは忘れないように。はい。おーってなんだ。こんな爆発だったらさ、こんな館すぐに崩れ落ちるだろう。おお、これもいきなり出撃だね。さて行きますか。あー、ゼータプラスか。10機3ターン以内に10機。 OK、 ではまた行きますか。ちょっと編成が変わってるかな。 DJ とかね、入れた気がするんだよね確か。ここは、マーク・ギルダー、ゼクアイン、あとドーベン・ウルフをジョニー・ライデン乗っけてっていうくらいか。あれ、いけねえし。こういうのを考えないといけないのか。ってことは飛んでるやつだな。パーフェクト・ジョンが飛んでないんか。ちょっと待って、ちょっと待って。ってことはだよ、ホワイトベースをこっち側にやらないとダメなのか。まあ、10機撃破するのはね、1ターンでできるからね。あるじゃじゃ。もうちょっと前に出て大丈夫かな。
ゼータガンダムちょっと、あれ、ここも当たらない、ここも当たらないか、削りに。やらせるもんですか。うん、結構食らうな。さてさてさて、そう、アムロに DJ 乗せて、ゼータプラスは宇宙用だから、あと柔道スカウトしてダブルゼータ。まあこっちでいくか。スペリオールガンダムをちょっと鍛えていこうかな。1ターン目はこんな感じでいいかな。少し進むか。メガライダーって戦艦扱いか。戦艦扱いだな。だからザンジバルがここまで来れば大丈夫でしょう。ゼクアイン、ここか。一応全員入るところがいいな。弱い。何デリートって、初めてだな。シャアを、いや待って、まずはドーベンウルフだな。でシャアを出してメガ粒子砲と、こいつも結構長距離のやつがあるはず。メガ粒子砲、メガランチャーか。ここら辺の敵を一掃すればもう10体になるね。やはりこの時代のモビルスーツになるとデフォルトで強いな。なるべく遠くのやつにしよう。で、ララを出そう。ヘイズル海がレベル3、攻撃力弱いな。レベル3になったから、今度ヘイズルラーってのが、もう何なのこのヘイズルシリーズ。マジでよくわからん。リーナもニュータイプとしての素養を見せ始めている。待て少年。見つかった。失望したぞ受動アシタ。残念だったな、せっかくのパーティーがめちゃめちゃになって。お前にはわからないのか、このパーティーに駆けつけ我らネオジオンに尻尾を振る大人たちこそこの地球を腐らせる根源なのだと。
だからってあなたに正義があるとは思えないな。私はアステロイドベルトで暗く冷たい宇宙を見つめながら何年も生きてきた。その間に地球の愚かな人間たちは何をした。地球再建に奔走するあまり地球の汚染を顧みず、あろうことか汚染を拡大させてきた。それを許すわけにはいかない。私はお前といるとスラスラと本心を喋ってしまう。不思議なものだ。そんなことを言っても俺はあんたのものにはならない。分かっている。お前には確かにニュータイプの要素を感じるが、お前は流れに乗るということを知らなさすぎる。直感だけに頼っていればいずれ破滅するぞ。ニュータイプなんて知らないね。俺はリーナを助けるだけだ。この後に及んで私の感情で動くとは。初めは私に期待を抱かせて、最後の最後に私を裏切る。受動は明日、お前もだ。お兄ちゃん逃げて。リーナ、そういうことか。グレミーは切り札を持っていながら使い切れずにいたか。今度は私がお兄ちゃんを助ける番よ。嫌いだね、そういうベタベタしたのは。続きは天国とかでやるんだな。あ、リーナ、リーナ大丈夫、かすっただけだから。アマン、貴様よくも。なんだこの強烈なプレッシャーは。お兄ちゃん早く逃げないと。そうだな、早くリーナを医者に見せないと。お兄ちゃん、エルたちは戦っている。ガンダムに乗って。ガンダム？みんなパイロットになったの？みんな大丈夫なの？ああ、もうすぐアガマも来てくれる。お兄ちゃんは戦わないの？お前を放っておけるか。リーナは余計なことを考えなくていいんだ。お兄ちゃん、みんなが心配なんでしょ？言ってあげて、みんなを助けて。ダメだ、リーナを見捨てるような真似はできない。それじゃあ友達は見捨てていいの？お兄ちゃんは何のために今まで戦ってきたの？お兄ちゃん、すぐ戻る。おとなしく待ってるんだぞ。うん。戦艦がいっぱいいる。あ、そうか、サダラン、そうすると普通に地球でも使えそうだね。いいな、みんなフライングアーマー乗ってる。受動面、ここまで苦労して教育したリーナをむざむざと取り戻されてたまるか。後ろからもやはり来たか。とりあえずど真ん中に出てきたな。
おお、あがま。これもまた余計なとこに出てきたな。アンノウンは後ろか。ゴムっぽいのが出てきたな。ちょっと待てよ、これアーガマだけだとどうにもならんな。先行させるか誰かを。てか先行させるやつがいないからね、そもそも。とりあえず先へ進んでグループ攻撃にしよう。フクスロックで2体。マジで先行させる人がいないな。サイクワンドマーク2とか言ってもね、すぐエネルギー切れ起こすからな。ちょっとアーガムには耐えてもらうか。一旦こいつらはこっちの方へ退避しよう。R じゃじゃん。こいつ乗せるか。これを土台をなんか適当にここら辺にやって、でこいつに乗せればいいんだ。でただいけないんだよね、この先には。まエネルギーをちょっと残しつつ、ブルーディスに10レベル上がってようやく180かよ。あれあと誰だっけ。あ、こいつらか。届かなくね。全然射程が短いな。倒せないか。やはり火力的な問題だよな。まあ、ダブルゼータだったらなんとかなるでしょう、さすがに。てか支援に入らないな。ここら辺にするか。よし、前期入る。スペリオール、やっぱりね、核となるモビルスーツがいないときついね。強ダブルゼータ。ジュド、スマートガン、スマートガンいいね、射程が長い。てかダブルビームライフルも普通に射程長えじゃん。
さてこいつらがどう来るかだな。ちょっと一旦逃げよう。ここはもうみんな帰還する方向でいいかな。これどっちの柔道だうちの柔道か。反撃はできない。何さこいつ、上等じゃないの。反撃の都会ブレード結構長いね。こいつらは動かないか。それはそれで助かる。さてどうしよう。こっち向くか。もう回答して艦砲射撃支援メガライダー頼むぞ。ドライ線がね意外に硬いんだよね。ゼクアイン、グラブの方がいいの。何クラブか。全然強くねえな一応な攻撃力プラス100になるやつつけてんだけどな。ここは一旦パイプジョイント出してぶっ倒す。硬い、マジ硬い。ドライセンってそんなんだったっけ。もう一年戦争のモビルスーツだと火力が足りないのか。単純にヘイゼルはな。全然ないかな。メガランチャー使おう。いやほんと硬いわこいつら。これはちょっと3人とかで行った方がいいんじゃないか。ほら2人しかできない。1万2000とか絶対当たんないよねこれ。ここで試作2号機を出すか。ちょっと待って、もうどこがどこだかわからん。アトミックバズーカ。貴様の首いただく。ソロモンの悪夢を舐めるな。やはり硬い。さらにちょっとスキルアタックバースト使おう。でロックオンする必要はないと思うんだよね。でクラブロックオンした方が良さそうだな。ここは3人入れよう。アトミックバズーカも使おう。いや全然余裕だったな。こっちの方が柔らかい。ドライセンマジどんだけ硬いの。ドーベンウルフレベルの上がりがいいね。これでようやく200だからね。そもそもでこいつはもうエネルギーがないはず。このドライ線だな。ゼクワインゼクツーバイ。支援が打てるか。結構長いね。メガランチャーすごいね。ドーベンウルフ強えわやっぱり。
ラカンダかなんか乗ると厄介そうだな。優先式ハンド、ほうほうほう。あ、メガランチャー防御の値 20% マイナスか。あ、これでようやくマーク5、そしてドーベンウルフの袖付き。あれ、袖付きってドーベンウルフ使ってたんだ。シルバーバレット、何これ、全然わからん。まあ、まずはちょっとマーク5かな。ここの部隊をどうするか。こいつがちょっと邪魔なのか。一旦ビームライフルで倒す。強気か。ちょっとハイテンションを使おう。ハイテンションにならないとちょっと無理だからな。こっちのやつらを倒す。あれじゃ、でもな、240あるからな。あとはサンドラとかがモビルスーツ持ってんね。サタランはなし。また硬いドライセンがいるな。1234ここだな。あ、5あるんだ。ダブルゼータの時代のだとビームライフルでも射程5あるんだ。あとなんかいいのある？クイックモーションか。2回使えるしな。減りたくないしね、このハイテンションであればもう1回使えるのはでかいな。ダブルゼータちょっと変形して行こう、向こうに。で、こっちのチームは一旦全部帰還させて。そうか、 G04 は宇宙用か。で、土台ちょっとパクってったかんなこれって宇宙でしょ。いいや、このまんまで。人の悲しみをわからないなら。当たったー。来るか。12,000。よし、3レベル。おお、攻撃してこないのか。で、とりあえずこのわけわかんねえドムは、ドワッジは倒してもいいと思うんだよね。で、ここら辺にいればモビルスーツ出してくるでしょう。ふん、遅すぎだよ。こんなやついたっけ全然覚えてねえんだけど。砂漠でね、戦ってたのはなんとなく記憶にあるけど。54レベルとか強すぎでしょ。グラミー、ダブルゼータ、ここが貴様の死に場所だ。あんたは危険なんだ。悪いけどとどめを刺す、グレミーさん。戦いを楽しんでるやつなんかに負けるもんかよ。何事も教科書通りにはいかないんだよ。
なんだと強っ。私はこんなところで終わる男ではない。うわ、やりおるわ。いい、エネルギーをめちゃくちゃ使ってなってくさ。前のさ、Gジェネとかだったら、背面が粒子砲、撃った瞬間エネルギーなくなるからね。それこそ、アトミックバズーカ並みに。アトミックバズーカとかも、一発しか撃てないからね。ここはちょっと DJ 出すか、アムロ。経験値300入るんだ。結構持ってるね。でもなんだかんだでだいぶ片付いてきたな。ハイパービームサーベル、さよならグレミー。まあ、ビームライフル打つだけ打つか。これはさすがに無理か。29%、 基本は当たらないけどどっかで一発当たりそうだな。おっと、ここで当たった。てかダブルゼータがやばい。普通にここで食らったか。もう倒したからいいよ、帰ろう。ミサイル一応当たる。あれ、違う、これは倒さないやつだよ。だからサドラーンは取っとくとして、サンドラとエンドラを倒さないといけないから、まずはハイテンションになる。で、どうしようかな。ストライクアシスト、出撃、スペディオルガンダム。あれ、インコもなかったっけ。 EXS ガンダムにならないとインコもないんだっけ。ちょっと待って、そうするとダブルゼータ、ハイメガキャノン、ダメだ、ピンポイントは狙えない。ストライクアシスト使おう。で、ビームライフル、これ変なとこにピンポイントあるね。さて、そっからこっちも倒すか。届かない、届かないね。スキルを使っていこう。ストライクアシスト、クイックモーション移動力が上がるやつとかが良かったかな。まあ良い。結構ギリギリだったな。そうするとね、サダランはちょっと別のやつで倒したいからな。もうサルベージしていいでしょう。こいつとかもね、なんか別のやつで倒したいからな。
艦砲射撃、スペリオールだな、やっぱり一番強いのが、あ、アリスか。アリスシステムちょっと使ってみようか。こんなところでもたもたしてはいられないんだ。よし、これでダウンだ。めっちゃ暴れてんな。攻撃力は290か、強いね。大型気乗り、まあそれそうだよな。スキル経験値、22000か。当たらないとは思うけど、一応ダメージコントロール貼ってサダランを攻撃しよう。余裕だったな。ユラキ少尉突貫します。一気に4レベルになった、さすがだ。そんな嘘だろ、リーナ。ジュドー、リーナがどうかしたの？ねえジュドー。まさかリーナがあの建物に。怪我をして休ませてた。リーナが中にいたのか。本当に死んだの、リーナ。そんなの嘘だよね。ジュド、もうすぐ敵の援軍が来るわ。引き上げないと。いやだ、リーナはまだどこかで生きてるかもしれないんだぞ。俺の助けを待ってるかもしれないんだぞ。めめしい真似はやめなさい。感傷に溺れてると今度はあなたが死んじゃうのよ。昔の人はもっともっと理不尽なことで死んでいったわ。それこそ何千何万という人々が愚かな命令でわけもなく殺されて、それでも耐えたわ、こらえたのよ。そんなの受動に関係ないもん。関係あるわよ、これは戦争なんだもの。戦争？そうよ、これは戦争よ。悔しかったらもう一度戦う気力を取り戻して。ジュド、アーガマに戻ろうよ。私はリーナの代わりにはなれないかもしれないけど、元気のないジュドなんてジュドじゃない。いつの時代も子供が戦争の犠牲になるのかよ。大浦騎将頑張ったね。メガライダーとリーナ、ガンダリウムベータ。さてゼクアイン、まだか、弱っちいからな。いい加減変えたいんだよな。これはヘイズル・カイとさ、ヘイズル・ラーってさ、どっちがすごいの？てかマーク2にしよっかな。あ、でもこれはもう大体バーサムとかも持ってるからな。そうするとやっぱヘイズル・ラーだよな。バイアランになるのか。なんかいろいろ武装積んでるね、ヘイズル・ラー。ロングバレルビームキャノンか。ドーベンウルフ、
先にガンダムマーク5作ろう。これで変なおっさんが手に入るはずだ。名前を忘れた。でこいつはガブスレイを作っていくか。あるじゃじゃ。ああこれか、なんだかよくわかんないやつ。これも誰だ。スペリオールは EX です。これで両ルーツが手に入るか。一気に同じ時代のやつが二人手に入ったな。とこんなもんか。捕獲ドワッチとかベースジャバーだけ一応パクとこ。ドライセンパクとこ か。ドライセン防御力いくつ ?220 か。そんなんでもないな。でもドワッチと比べれば全然だな。売ろう。でそこから設計何にもない。で両ルーツブレイブコット。そんな名前だったな。はい、というところでじゃあ今回はこれで終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。